彼はピラミッドが立つのを見たほど年を取ったワニであった。だが今やリュウマチに蝕まれ、獲物にも近づけない。年を取ったワニの献立は貧しくなる一方だった。心の底から嫌気がさした時、ワニは家族の誰かを食べようと決心した。まったくこのじいさんにはうんざりするわ。一体何をもぐもぐやってるんでしょう。年を取ったワニの一番下の孫娘は思った。このろくでなし、私の息子を食べたんだね。もう何千年も生きてきて、とても尊敬されているワニだけど、親族は彼を殺すことに決めた。だが長い月日で分厚くなった彼の皮膚には歯も爪も立たなかった。そこでもう一度親族会議が開かれた。子孫たちが自分を尊敬しなくなったのに耐えきれず、年を取ったワニは一人ナイルを後にした。ある日彼は海に入った。体が軽くなったような気がして、塩味も悪くなかった。塩水と日光浴はリュウマチによく効いた。こんにちは、大きなトカゲさん。こんにちは、大きなクモさん。私クモなんかじゃないわ、タコよ。じゃあこんにちは、タコさん。ずいぶん足がたくさんあるね。普通タコは8本しかないの。でも私は12本。数えてみたかい？もちろんよ、私12まで数えられるの。タコは出来たての友達にいろいろな魚を取ってきてはご馳走した。12本もあるんだ。1本くらい食べてもいいだろう。タコにとってもかえって身が軽く、もっと器用になるはずだ。おはよう、ワニのおじいさん。さあもう起きて。おはよう、タコのお嬢さん。足の調子はどうかね。とてもいいわ、ありがとう。数えてみた？もちろんよ、ちゃんと12本あるわ。願ってもないことだ、彼女数えられないんだ、ワニは思った。ここよりリュウマチによく効く海があるの、連れてってあげましょうか。行こう行こう、さあすぐに。2匹はスエズ運河を通り抜け紅海に入った。日が暮れる前に小さな無人島にたどり着いた。ワニはタコに晩飯を持ってきてくれるように頼んだ。暑さでへばっていたタコは気力を奮い起こして、それでも何匹か魚を捕まえてきた。食いしん坊のワニも十分に満足した。しかし夜になると我慢できずに、またタコの足を一本いただいた。
昼間は彼女の運ぶ魚を食べ、夜は彼女の足を一本ずつ食べた。一晩に一本、決してそれ以上は食べなかった。ワニの方は一つまで数えられたので、突然自分用の食べ物が一本しか残っていないことに気づいた。もうおしまいか。12本足っていうのはもう少したくさんだと思っていた。年を取ったワニの心の中で恐ろしい戦いが繰り広げられた。ワニのタコに対する愛情は2つあった。高尚で慎み深く、人によく尽くし、知恵だってある、そういうタコへの愛情。もう一つは彼女のもも肉がかきたてる愛だ。その夜、タコの最後の足が消えた。ねえワニさん、私動けなくなったみたい。ちょっと暑すぎるのよね。それにここに来てから随分経つわ。そうだね、ちょうど12日。あら、あなた数なんか数えられたの？そうなんだ、わしは数えられん。何かの勘違いだ。君はリュウマチになったんだ。わしもリュウマチがひどかった頃、足の感覚がなくなって足を切り取られたような気がしたもんだよ。なんだか私、足が一本もなくなったような気がするの。もし数を数えられなくて12本ともあるってことが分かってなかったら、足が全部なくなったんじゃないかと考えるところだわ。そのことは考えるのはおよし。今日はわしが漁に出よう。タコはワニの愛情が身に染みて分かった。幸せな気持ちで眠りについた。しかしその夜、ワニは恋人が食べたくて我慢できなかった。彼は彼女を真実うまいと思った。だが食べ終わってしまうと、ワニは苦い涙を流した。一人岩の上でワニは退屈した。気晴らしにいくつかの遊びを思いついた。大きな口から吸った息を鼻から一気に吹き出す。魚の骨で歯をほじる。空っぽの大きな貝殻を耳に当ててかすかな潮騒の音を聞いたりした。それでもワニは退屈だった。恋人を食べてしまったことを大層悔やんだ。食べた時とてもいい味がしたことを思い出すのがたった一つの慰めだった。どうしてここにいなきゃならないのかな。エジプトに帰ってもいいんだ。どうしてもっと前に思いつかなかったんだろう。ワニは長い間考え込んだが、ついにこの疑問には答えられないまま出発した。おかしな奴らだな。なんだか怖がっているみたいだ。やれやれ、奴らわしを覚えてるようだ。たかがつまらないワニを一匹ばかり食ったからといって、相変わらずこの騒ぎとはな。ワニは一人でいるのに飽き飽きして、とうとう餓死を決心した。乾いた泥地に寝そべり、死を待った。
どうやらわしは死んだのか。ワニの天国へ入れたようだな。こいつは一体何の真似だ。娘を一人食べ終わると、いつものように眠くなった。神の座に祭り上げられたワニは、毎日供えられる若い娘たちを食べながら、いまだに生き続けている。ただ、彼には、なぜワニたちが自分を見て逃げ出したのか、またなぜ人間たちがこんなにも自分を崇拝するのか、皆目見当がつかないのだ。とても謙虚なワニは、その訳を知ったら、もっとさらに謙虚になることだろう。紅海の熱い海水がワニの体をゆでだこのように真っ赤に染め上げていたということ。